南国塗り絵、定番フラミンゴとインパチェンス。フラミンゴを塗っていきます。が、わかりやすく足も同じ色にしました。赤からオレンジ、ピンクと3つ重ねて塗り、優しく柔らかく塗るのがポイントです。足は細いのですが、やはり3つの色を重ねましょう。みんなの塗り絵部では、楽天シニアにてオンライン教室開催に向けて準備しています。皆様とオンラインでお会いできることを楽しみにしています。仕上がり見本も左手に登場していますので、参考にしていただければ良いかと思います。くちばしは黒が印象的です。少し青を加えています。歯を青から塗って深い緑になるように重ねていき、最後に黄緑を口にところどころ具合を見ながらお願いします。鼻は画面上に丸い色指示がどんどん現れますので、その順番で塗っていただいても、少し変えていただいても間違いではございません。主に塗り絵教室で受講の皆さんに塗りの順番を知らせるためにお作りしています。動画での塗り方は軽く塗っていますが、仕上がりは濃く塗り足しています。お教室では季節に合った旬の塗り絵で毎回ご用意しています。流行りのイベントやお祭りごとを下絵にしています。朝日をイメージしている太陽です。オレンジで下3分の1ほど塗っています。そのまま水面にもオレンジで影を落とし、塗り方は横に筋立たせてくださいませ。黄色、黄緑を重ねています。水面は青から水色で、やはり横に筋立たせています。インパチェンスという夏のお花を塗ります。紫で影の部分や重なっているところを下塗りします。メインは赤となりますので、端を残しながら強く塗ります。余白を残すことで立体的に見え、子供っぽくない素敵な塗り絵となります。小さい細かい部分にも同じように2色以上を塗りますので、とても大変ですが、達成感抜群で大満足です。歯を塗り完成となります。大変お疲れ様でした。